皆さんこんにちは。学習塾ネスト福知山の外科です。今日はですね、音の伝わり方というところで、前回まではこの、レンズなんかを使ってこの光の道筋なんかを勉強してきましたが、今日は音ですね。実際こう喋っている声もそうですし、楽器なんかを使って音っていうのは身近にあるものかなと思います。で、こう音を発生しているもの、これを音源といったり、あとは発音体と言ったりします。で、声なんかがまさに音源ですね。で、喉元を触ると声を出しているときにこの喉っていうのは揺れています。振動してるんですね。実際この音を伝えているのは何なのかという話です。で、実験でよくあるパターンとしてですね、容器があってその中にブザーを入れておきます。音が鳴るブザーで、簡易真空ポンプってやつでそのポンプをこう上下させることで容器の中にある空気を外に出していきます。そうすることでこの中にある空気を、限りなくゼロに近づけることができます。でブザーの音を鳴らして簡易真空ポンプをこう、上下にやるわけですけど、最初は音を聞こえるんです。でも、簡易真空ポンプを上下運動することで容器の中の空気がどんどん外に抜けていきます。そうするとブザーの音はだんだん小さくなって最終的には聞こえなくなります。なので音を伝えているのは空気なんですね。で、他にもあってですね、アーティスティックスイミングって、プールの中で演技をして、それを競い合う競技です。けれども、音楽を鳴らして、演技するわけですけど、空気を伝わる。だからプールの外が音は伝わりますが、プールの中っていうのは音伝わるのかって話なんですけど、この競技でもプールの中にスピーカーを置いて、そのスピーカーが音を流して水中でも動きが揃うようになっています。つまり水の中でも音っていうのは伝わるんですね。他にも、木にカブトムシ止まってます。でカブトムシが餌を取ろうと歩くんですね。それをマイクロフォンなんかで撮ると足音の音っていうのが入ってきます。だから、木という個体の中でも、音っていうのは伝わってきます。だから気体、液体、固体でも それぞれでも音伝わるんですね。で、音が実際この人間の耳に入ってくるときにどうやって伝わるのかっていう話なんですけど、振動するんですよね。振動する、空気が振動するんです。でこの振動が次々伝わるんです。だからその振動した場所のその空気がそのまま耳に入ってくるんではなくて、その振動が次々いろんな方向に伝わっていって、それが耳の中に入って鼓膜を振動させることで、音っていうのは認識されます。でそういう振動が次々と伝わる現象のことを波と言います。イメージすると、水面があって上から何かポチャンと落とします。そしたら落としたところから水面がこう、あらゆる方向にこう広がっていきます。波です。波打ってる波です。で、音がどのような、伝えてる何かとか、こう波という現象とか今学び終えましたが、実際音の速さはどれぐらいなのかという話です。で、音の速さっていうわけですが、速さはじゃあどうやって求めるかというと、道のりを割る時間で求めることができます。で、教科書なんかで取り上げられている実験は、打ち上げ花火がありますよね。花火が上がって広がる、そしてその花火がドーンって音聞こえますね。その見えてから音が聞こえるまで
の時間、ちょっと花火が上がっているところと自分がいるところの道の距離を、まあそれを使って速さを求めるんですね。で、まあここでは実際にその道のり時間がいくらかっていうことは例を挙げるということはないですが、だいたい340m/h になります。これはこの数字だとどういった数字かというと、だいたい空気の温度、まあ、その気温ですね、気温が、だいたい15度ぐらいの時の速さです。で、打ち上げ花火なんか、まあ、多分雷でもそうですけど、見えてから音が聞こえるまでちょっとタイムラグがあるんですね。まあ雷であったり打ち上げ花火であったり、そういうものはパッと光るから光なんですけど、この光の速さと音の速さにはちょっとタイムラグがある、ちょっと違いがあるんです。で、一応説明すると、光の速さは30万km/h ですが、めちゃめちゃ速いです。音の速さに比べるとめっちゃ速いです。だからこの違いがあるから、まあ、少し打ち上げ花火なんかはバッて花火が上空をこう広がってる、で突きかけるときにドーンって聞こえるわけですね。で、雷なんかも夏場なんかよく聞こえるかと思いますが、光ってから、何秒ぐらいでこうゴロゴロって聞こえる、そしたら、今雷どこで落ちたのかとか、やばいどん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 近づいていってるみたいな、そういうことも、この知識を知ってたらわかるんじゃないかなと思います。で、30万キロってどれぐらいかっていうと、地球一周が4万キロなので、7周半ぐらいです。 1秒間に地球を7周半する速さです。めちゃくちゃ速いです。まあ、そういうわけで、今日はですね、音の伝わり方ってところを、勉強 しました、はい。まあ、どうやって音が伝わるとか、空気が振動することで伝わるとか、そういうことは目に見えないことですが、まあ、こうやって学習することでしっかり覚えることができるんじゃないかなと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。以上で終わります。